どうも。はい、今回ですけども、今週ですね、5月の4日土曜日ですね、シュプリームウィーク12ですね、ヤトロプリスノが出てきましたので、そちらを見ていきたいと思います。はい、でまあ今週はやっとですね、やっとないケース3ということでやっと来たって感じですね。はい、でまあリーク通り、SB のダーウィンですね、ダーウィンのローカットですかね。はい、こちらが出る形になります。まあ今週も多分いっぱい人が来そうですね。はい、まあちょっと運悪くゴールデンウィーク中なんで余計集まりそうな気がしますね。はい、まあできれば本当に早く受付して早く抽選やってっていうところですね。もう早く受付して、多分あんな休みの日にいっぱい人が集まったらかなりあそこら辺近所迷惑だよなって感じはするんですけども、この間行った時もかなり全然やっぱり9時過ぎとかに受付してたんで、やっぱかなり人が溢れてて最悪でしたね。はい、さすがに早く来ると思うんだけどなっていうところではあるんですけども、前回はちょっと自分参加してなかったんですけども、前回もそんなになんか早くなかったっぽか、受付とかもそんな早くなかったみたいなんで、まあ今回はどうなんですかね。しかも休みの真っただ中っていうところなんで、またちょっと気になりますね、その辺はね。はい、で、今回が、SB ダーウィンですね、デニス・ロットマンが着用したということで人気となったオリジナルモデル、ダーウィンの後衣モデルって書いてありますね。デニス・ロットマン、こんなの履いてたんだなって全然知らなかったんですけども、自分は。はい、まあちょっと今回この4色の中でしたらもう圧倒的に黒一択かなっていう感じで、黒が欲しいですね。まあ、黒以外はなーって感じなんですけども、まあ、黒の次だったらまあカモですかね。で白は多分汚れそうなんで、であと黄色もあんまりちょっと自分的にはあんまりこういう派手なカラーも好きじゃないし、やっぱ黒だなーって感じですね。まあ、よっぽど黒の方が多いんじゃないかなと思いますけども、まあ、黒がカモが多そうですね。はい、でしかもお値段も、18,150円ということで2万円超えてないんで、あ、これ多分いっぱい来そうだなって感じですね。まあ、これぐらいなんか運よく買えないかなと思うんですけども、まあ、今期の前出たナイキ ND でしたっけ？ DN だったっけ？あれの時も買えなかったんですよね。あの時も確か自分抽選受けて150番目ぐらいだったんで、ああ、まあ買えるでしょうと思ったらとんでもなく数少なくて、結局買えなかったんで、まあ今回は買いたいなって思うんですけども、まあ果たしてちょっとどうなるかっていうところですね。まあ当日になってみないとわかんないし、あまりにも人来るんだったらやっぱきついし、ってとこですね。まあ前回並びに行った時も、なかなか本当に全然もう変なクソ番号だったし全然ダメだったんで、まあちょっとなんかあんまり期待は薄いですけども、まあなんとか買えればいいかなと思いますね。はい、ということで、まあ、今回は、目玉商品ダーウィンですね、 SB のダーウィン、4色展開ですね。はい、では続いて、順番に見ていきたいと思います。はい、でまず1点目が青いフーディーワークジャケット、お値段 71,500円、青い産業にある刺繍の、ワークジャケットですね。これもどうなんですかね。まあ、ちょっと時期的にもう暑いんでね、なかなかちょっとアウター系は微妙なところではありますけども、はい。で続いてがトリコットのトラックジャケット&トラックパンツですね。トラックジャケットが 28,600円と、トラックパンツが 23,100円ですね。まあ、これほんとパッと見た感じ、体育で着るようななんかジャージって感じですね。はい、ポリエステル素材のジャージセットアップ、これはどうなんだろうな。はい、で、続いてが、プリンテッドフーデッドフランネルシャツ、お値段 23,100円。まあこれよくある定番のフード付きのシャツですね。はい、で、続いてが、青いジップアップフーディー、お値段が 37,400円、青い産業より刺繍のフーディーですね。まあ、やっぱさすがに刺繍だけは高いですね、値段も。はい、で、続いてがもう一つのコラボ商品で、まあ、今回チャンピオンも出るということで、チャンピオンのジップアップフーデッドスウェットシャツ
で、お値段が 29,700円、チャンピオン製のアーチロゴのジップアップフーディー、まあ、これもシンプルですね。まあ、ほんと定番な感じの、デザインで、これも人気あるのかな。はい。で、続いてが、ブーケの SS トップ、お値段が 14,300円、まあ、花束のブーケをプリントした T シャツですね。はい。で、続いてが、フォーファーショーツ、お値段が 28,600円、フェイクファーのショーツなんですね。これもどうなんですかね。はい。まあでもこれ1個しかないから、まあ人気ありそうなのかな。はい。で、続いてが、カーゴショーツですね。お値段が 24,200円。定番の、カーゴショーツ。はい。これもどうですかね。はい。で、あとキャップ類ですね。デニムのキャンプキャップ。お値段が 8,800円。まあこの中になんかヒッコリーストライプ。のやつがなんか一色あるんで、これがなんか人気ありそうですね。はい。で、続いてが、グラディエントメッシュバックファイブパネル。お値段が8250円。ね。まあ、これもなんか、なんか前にもこんなようなやつがあったような気がするけど、気のせいかな。はい。で、続いてが、チャンピオンのメッシュクラッシャーですね。お値段が8800円。と、最後が、バーナーポンフラスク。お値段が 24,200円。ちょっとこれがなんか正確な商品画像がなくて、まぁ、あ、ちょっとイメージっていう感じですね。はい。まあ、これがイギリス製の、イングリッシュピューターカンパニー製の携帯電話の形をしたフラスコボトルって書いてありますね。はい。ということでこちらで以上ですね。はい。ということで、まぁ、あ、商品ラインナップ見てもですね、まぁ、SB 一択って感じですね。はい。いやー、これ休みの日なんで、多分めっちゃ人来そうだからね、なんかいい。並ぶのもですね、ちょっと一苦労っていうか。はい。で、それで、受付して、で、パッと出るとですね、一瞬で、まあ終わっちゃうって感じなんですけども、まあ1000人ぐらい来たら結構厳しいですよね。1000人中、本当に両場ないと多分ブラック無理だよな、多分って思うんですよ。まあどんだけ数があるかにもよりますけども。ちょっと1000人はきついですね。1000人来ちゃうと本当なんか諦めちゃうって感じなんですけど。まあ果たしてですね、どんな感じになるか。まあなんとか黒欲しいなと思いますね。まあ前回のエアマックスが買えなかった分ね、今回は何としてでも買いたいなとは思いますけども。お値段も安いし。はい。ということでこちらで以上となります。はい。ではまあ今週多分おそらく狙う方多いと思いますけども、頑張りましょう。はい。ではですね、また次回の動画でお会いしましょう。では、さよなら。